お疲れちゃんです。ラットです。今回はですね、6800に到達しましたっていうところで、リプレイ解説の方をしていきたいと思います。はい。で、ちょうど今6、言うて64位っていうところで、もう上が高いですね。7000とかも結構出てて、言うて1人か。はい。中で68到達で、焼き鳥がね、そう、朝起きたら焼き鳥が68行ってて、やばい、このままだと焼き鳥にトロ低くねって言われるんで、と思って、急いでトロ上げして、朝から2連勝といった形で、はい、68到達しまして、僕はですね、このロイホグデッキですね、今季ずっと使ってて、今68行きまして、はい。リプレイね、どの辺からかな、多分この辺から、そう、この辺だな。スケフリに勝って、ミラー対決のもうハイボとポイズンの差で勝って40美味しいですね。でこれゴレでなんか負けて、でここだ KK 当たったんですよ、昨晩で KK 当たって KK がロイジャイですね。チョコラートルみたいなファイスピオーブンで、このジャイライドラに負けて、であとラバディカとペッカロフグっていうところで、どれから見るかだな。ミラー対決のファイボとポイズンは普通に考えてファイボの方が相性いいんでね。ロイフグなんで。一応それを見つつですかね。はい。っていうところで、基本的にアウトローセッパーなんですけど、ここ相手がね、ゴースト出してきたので、アウトローで受けてあげて、で、ここアウトローを固めたのは、スペルとかを使ってくれたら、そしたらマジアチェとかロイホグが生きるんでね、相手アウトローはセパレートせずに今固めてね、ゴーストの受けをしました。でここは相手がうまいですね。なんでしっかりメガゴでターゲット取って、マジアチェのね攻撃が入らないようにしてます。ここは一発二発はしょうがないですね。おー、でこのロイホグがもう5打たせるロイホグだったんですけど、相手が5使ってこなくてんって思って、ちょっとここでポイズンなのかなと、はい、少しだけ思いましたね。でここは相手がめちゃくちゃ攻めてくるんですよね。よいしょ。でもそれがうまくて痛い、ダメージが痛いですね。でロイフグのミラー対決はどうだろう、相手がファイブじゃなかったらロイフグどんどん固めていいですし、ファイブだったらロイフグセパか、マジアチャとかアウトローに5を咲かしたところを一気に固め出しで攻めていくっていった形で、今回相手がポイズンなんでね、ロイフグ多分セパレートそんなにしてないかな、そんなに。よいしょ。ここでつけるんですね。大体墓石でここ打っていいけど打たないのかな。打たないですね。ロリバ打ったら、打ってもって感じか。ここはゴーストで受けてあげます。そう、結構ロイホグ対決ってそうですね、ロイホグのダメージを通させないっていうのも大事なんですけど、結構このマジアチャですね、このマジアチャのダメージをどれだけ入れさせないかっていうのがすごい大事になってくるところで、こういうところも、あれもマジアチャ来るって絶対なるので、そこでもう先にメガゴ出してあげて、マジアチャを入れないようにですね。で、ここ相手ポイズン使って攻めすぎなんですよね。なんで、ここで一気に攻めてあげます。で、ここロリババ転がして、なんですけど、ウッドだったらね、今のボス機も壊されてるんですけど、しょうがないですね。で、ここ5打ってあげて、相手が固め出ししてくる理由がちょっとあんま分かんないんですけど、よいしょ。さあ、言うても、5分ですね、ちょっと押されてる感じがあるんですけど、これはマジアチで壊しに行って、あとポイズン使った墓石もこれで壊れたんで、ここで攻めます。でここで5ですね、相手にゴーストとハンターいるんで、ね、打って、さあここの防衛は、ロリババと墓石とマジアチとかでゴーストかな。はいはいはい、墓石プラスゴーストがね、ハンターじゃない、ロイフグに対してすごい
優秀なんでね。でこれ相手またボス切されたんですよ。だからこれなくなればロイホグが確定で通るじゃないですか。でここのファイボは一回我慢してですね、防衛用に取っておきます。でここ大体はセパしていきますね。でも言うてこれはもう相手多分1800の方削りたいだろうから、まあ、メインを1800で守の方を守って逆サイを軽くですね。でここでもう一気にダメージリードしてますね。でここでマジアチャ出したんですけどシャシャったっすね。これはシャシャったけど、まあこのまま多分ロイクつけてあげてこれ5打つかな。マジアチャ処理の5を打って、まあ、墓石とロリババゴーストあればこのロイホクは楽勝なんでね。よいしょ。はい、っていう感じでまあこうちまちましていっても勝ちましたね。まあ、ファイボートポイズンの差と、あとはまあ墓石をマジアチャで壊して絶対ロイホグを通すようにするみたいなところは、まあ、相手がポイズンなんでね大事ですね。よいしょ。これもロイホグ飛ばして終わりですね。はい、でこれマジアチャしかも生きてるんでね、これで墓石もコウモリも処理してくれて優秀ですね。よいしょって感じかな。相手も攻めさせないようにちゃんと最後までロイホグ飛ばしてくるんですけど、さあ、オッケー、もうこれはね、もうこのまま適当にしとけばラスト、オッケー、マジアチャ入ってもファイボ圏内ですね。これでフィニッシュかな。はい、っていった感じで、まあ一戦目、まあスペルの差はあるものの、まあマジアチャを入れさせないようにだったり墓石をしっかり壊して攻めるみたいなところはそれ大事ですね。で次 KK と当たりました。はい、で KK のデッキも、まあ、まあ知ってましたね。多分 KK も僕のデッキをでも分かってたと思うんですけど、とりあえずまあオーブン出してきた方に墓石合わせましたね。はい、でこれロイホクからしてオーブンって結構厄介なんですよね。オーブンに止められてそのファイスピでちょっと溶かされてっていうのがあるんで、オーブンできるだけ壊してあげる。でこのロイホグをオーブン飛ばした瞬間に飛ばしてもファイスピがあるんですよ、厄介なのが。だからファイスピでロイホグってほぼ完封されるんですよね。だからしんどくて、ここは KK が多分墓石壊れたスケルトンにロリババ出したら僕がたまたまそこにアウトロー出しちゃったんで、今の一気に一掃されてやばいんですよ。ここでもうやったなっていう感じでやっちゃったんですけど、まあここは5でね。でこのインドラがね怖いんですよね。だから、まあ、なくてもよかったかな。まあ、一応メガゴ出してここでロイジェイ出されてたら僕はもう負けてたんですけど、まあ、ゆっくりオーブンで組み立ててくれたんでね、まあ、そこはラッキーかなと思います。でここでまあマジアチャ出してこれライトニングはまあ打たれていいかなっていうのはありますね。ここでちょいとダメージはすごいやばいんですけど、今のマジアチャを出してまあ防衛しつつ相手にライトニング打たせることによって結構このコストがね、さっきやばかったのがコストイリアドがですねもうトントンになってくるので、よいしょ。でさ、このロイフグ5つ飛ばすかなんですけど、ずっとハイスピ持ってるんですよね、KK。だから、なかなか飛ばせなくて、できるだけハイスピを使った後に飛ばしたいんですけど、けどまあ、言うて飛ばさないことには何も始まらないんで、これ飛ばすかな。そしたらこれ、ちょうどマジアチャにライトニング打ってくれたところ、ロイフグが飛来心してくれて、このマジアチャが生きるんですよね。美味しい。でここ相手今あれ使ったんですよね、ロリババ。だからアウトロ出して、まあ、メガゴ出してユニットで攻めるみたいなところで縦線読みロリババして、まあ、空振りなんで、ロイフグじゃないところでしっかり攻めてそこにファイスピとか他のなんかね使わせてみたいなところをして、そしたら気づいたら逆サイがね
まあ、ロイホグで削れ、あ、あれだ、ゴーストで、まあ、削れてて、ここは多分、はい、マジアチャで攻めますね。相手ライトニングなんで、マジアチャがしんどいんですよね。はいはいはい。で、ここで、マジアチャに対してロリバー使わせると、このアウトローがめっちゃ強いです。アウトロー今すっごい強いと思うんですよね。で、ここでもうカウンターですね。でもファイスピレー多分受けられるんですけど、あ、オープンか。はいはい。まあこんな感じでね。まあロイフがそんな通らないんですけど、言うて、マジアチャとかを使っていけば結構ダメージは稼げるんでね。ここは姉妹から出して、まあ、相手に何かユニット探してロリババすね。そう、結構ゴーストとかマジアチャにロリババを割いてしまいがちなんですよね。てかまあ、割かざるを得ないんですよね。で、割くと、このアウトローがめちゃくちゃ無双するんですよね。で、こうやって感じで、流れを作っていくと、ここで相手はオーブン使って、もうオーブンないんですよ。だから、このロイホグは止めれなくて、ここで入って、最後、シャシャリマジアチャするんですけど、一発も入らない。で、こっからが、結構見てほしいところではありますね。もう楽勝で勝ったじゃんって思われるんですけど、ファイヤーボール2発なんですよ。で、僕、ウッドじゃなくてロリババなので、削れないんですよね、これが。よいしょ。で、KK はもう、そこが分かってて上手くて、しっかり守ってきて、この365は削れないんですよね、なかなか。それでオーブン出して、まあ、オーブン出して、ゴースト出して、なんかオーブンとかロリババを探したいんですけど、しっかり縦線で受けられて、だからこの左右のロイホグを一発か、マジアチャ一発を絶対決めないといけないんですよ。だから、マジアチャを決めるタイミングをすっかり待ってたんですけど、まあ、ユニット出す位置が、しっかりうまいですね。だからもうロイホグか、なんかユニットを通すしかなくて、マジお互いの駆け引きですね。一歩ミスったら持ってかれるんで、でこう今の墓石とかをロイジャイの目の前とかに置くと、この壊れたよね、墓石が、スケルトンが墓石から壊れて出てきたスケルトンがロイジャイに殴ってくれるんでね、結構ロイジャイにダメージ与えて処理できるってやつですね。でここでもうマジアチャ削りだ。そしたらベビドラに行かないんですよね。っていうので、やばい、もう残り30秒でワンチャン引き分けかなって思ったんですけど、ここでラッキー、この攻めのと防衛のタイミングかぶる、このロイジャイによってね、ロイホグ2体が 4.1 の2体がなんか遅れて、でもそれによってファイスピーを避けれてね、まあ、ダメージ入ったっていうところですね。はい、というので最後はどっちがいいかな、どっちがいいかな、どっちでもいいな。どっちがいいんだろうな、これ。あ、ペッカにするか。ロイホグ対決ですね。相手は、まあ、最近流行りのライドラを入れた、ペッカロイホグライドラ。もうね、ライドラが強い。これは、はい、ちょっと。出だし焦って墓石超内側だったんですけど、まあね、墓石ゴーストあればロイホグは守れるんで、まあ、守りすぎない程度に。でまだ相手の出来は分かんなかったので、これエレキスケルトンってなって、ロイホグでこんな出来見たことないなと思いつつ、まあ手探りですね。でここもうザッピ固めてきたんで 5T かなと思って打ちましたね。でこのタイミングで打てばメガゴも相手のターン一発殴るからって思ったらロイフ飛んできて、ちょっと焦りですね。もうロイフの存在忘れてた。言うてまあこれは、あ、てか5ザップで僕がアウトロー持ちだったのでね。しかもゴーストが強い。ゴーストが強い。で今ロリババがめちゃくちゃ使われてますけど、ウッドの再列が少ないんですよ。少ないってわけじゃないけど、なんかウッド使うのはロリババみたいになってるんですけど、修正でアーチャーと吹き矢のやつで、多分アーチャーが、じゃないわ、吹き矢が強化されるんですよ。
そう、なんかダメージかなんかわかんないですけど、ヒットポイントか。だから吹き矢が強化されるから、ロリババだと吹き矢まで届かないんですよね、射程が。だからそうなってくると吹き矢無双されちゃうから、ロリババの使用率が落ちて、なんかウッドの使用率がまた上がるんじゃないかなっていうのは僕は思ってるんですけど、まあ、そこはまだ分かりませんね。言うてロリババが強いですからね。っていうので、まあロイフのただの飛ばし合いですね。飛ばすタイミングと、あとはまあそのどう受けるか、相手の攻めはどう受けてどうカウンターにするかっていうのを分かっとけば、このデッキも結構使いやすいと思いますんでね。まあ慣れは大事ですけど、これ もう固めて5を打ってくださいロイフグなんですけど、相手が5打ってこずに、まあ美味しいですね。はいはい、ここは両サイしっかり削っていきます。まあ、ロイフグの強みは片方に一気に攻めれることもなんですけど、やっぱ左右に触れるっていうところなんでね、ちょっと焦りましたね。このアウトローがやばいんですよね。このライドラによって瞬どけやばい。けど相手今ファイアボール使ったんですよ。だからこれ行くしかないな、のロイフグポンで、ここでマジアイチあればね、理想なんですけどね。ここでほぼ持っていけるけど、まあなかったんで、そう、相手がまあファイブ持ちだとしても、マジアイチとかアウトローとかいるんでね、そっちに相手はファイアボールをどうしても使いたくなってしまう状況があるんでね。でこのライドラの受けをしっかりメガ語ですることが大事、重要です。このライドラって今めちゃくちゃ強いんですけど、結構弱点がメガ語な気がするんですよね、僕は。とかハンターだから、メガ語で後ろ、なんかライドラの後ろとか、うん、なんていうんですかね、そのライドラの後ろが背中側とかに出してあげると感電とか何もしないんでね、結構なんかそういうところで、まあ、メガゴだけで処理とかできるんでいいかなと思います。でここはもうロイフが刺さって終わりですね。はい、お疲れ様ですっていうところで、まあ、こちらね、マジで、うん、はい、使ってみてくださいということで、今回は68到達リプレイ解説となりまして、まあ終わりになりますね。まあ、今期7000いくんでね。はい、7000いった時のリプレイもまた紹介するか、まあ7000に行くのに、まあ7割近は、はい、やりたいと思うんでね。まあそちらの動画もぜひぜひ楽しみにしておいてくださいっていうところで、本日は以上になります。では、バイバイ。